で別名隠れ部屋と呼ばれてるそうです。このドヤ街は薬の密売の拠点となっておりまして、はい、おはようございます。集合時間の15分前に来ているという深田さんですが、やっと撮影がスムーズに進む術を学びました。学びました。2年経ってようやく。はい、ようやく。そうですか。やっとです。今日は西成ですね。初めて YouTube を撮った場所でもありますが、何か予想は？東海通りじゃないかなと。そんな安易な、はい、わけないですよ。発表しますよ。西成の中に本番エステがありました。ただね、ちょっと情報が古いんですよね。やってるかどうかちょっとわかんないです。まあ行ってみますか。この目の前の道路は何か知ってます？B から聞きました。はい、どうぞ。シャブ通りと。日本で唯一のシャブのドライブスルーがあったと。橋本さんなんてが綺麗になったんですよね。あ、そうなんですか。はい。でも今はそんなことありません。あ、でもうちょっとまっすぐ行くと、はい、レディーゴーさんが、そうですね、ございますね。はい、たまに通ってます。あ、マジで？はい。なんで？名前？違う違う。コラボしてもらおうと思ってるんやろ。違う違う。賑わってますね、今日も。ジョーさんはいないと。で、目の前の道路は何か知ってます？あ、これは分かんないです、まあ、僕が個人的に呼んでるだけなんですけど、はい、西成の御堂筋ですね。こうか。で昔はね、こんなカメラ持ってね撮れるようなとこじゃなかったじゃないですか。もう今となってはね、こうやってカメラも回せて、はい、いいところになりました。なんでこんな風に変わったか知ってます？いや、もう全然分かんないです。バカだから。ニュースを見ないという市長が変わったとか。それさっき言いましたよね。あ、はい、すぐ人の答えパクる。一番大きなのはインバウンドですよ。あ、そういうことですか。はい、交通アクセスはいいんでね、新間宮西成は。確かにそうですね。関空まで一本ですから。ドヤ街っていう。僕の友達がね、はい、僕昔カジノが好きだったんですけど、まあ、もうすぐカジノチャンネルも始まるんですけどね、その友達がカジノとキャバクラでお金なくしてね、はい、もうドヤ街に住んでました。でそのドヤ街は薬の密売の拠点となっておりまして、調べたらニュースで出てきますが、そのマンションにはガサ入れが入ったと。こんなところに新しい病院できてるやん。変わりましたね。食案も今ないんやろ。あ、あれないんですか。吸収かなんかじゃん。あ、トイレもめっちゃ綺麗になってるし。すごいですね。こんなマンション建ってるし、すごいな。もうすぐね、その密売の拠点となってる僕のダチが住んでたマンションがありますんで、ここ左ですね。あれ変わってるやん。あ、おっとおっと。この角やったんですけどね。あ、そうなんですか。なでしこってなってる。え、名前変わってる。ガサが入ったんで変わったんでしょうね。はい、街も変わりますね。いや、久しぶりに来てみたらだいぶ変わってますわ。次はね、西成警察行こうと思うんですけど、はい、日本で唯一のね、はい、警察なんですけど、どんなのか知ってます？城みたいにガードが鉄壁。お、大正解です。日本で唯一バリケードがある警察ですから。バリケードの警察出てきましたけど、はい、その先にローソンできてます。すごいな、西成も変わっていくっすね。福田さん、西成警察も過ぎましたけど、三角公園といえば雨村です、まあ、一般の方からしたらね、はい、三角公園って言ったら雨村なんですけどね、はい、僕らの中ではこの目の前にある公園を三角公園と呼んでおりまして、にわかに人が増えてきまして怖いんですけど。何ですかこれ、盆の祭り？ま、祭り祭りです実はあるんですけど、あそこの公園も昔はね、あそこでキャッチボールをしてた中学生がホームレスの方にナイフで刺されるというそういった事件もございましたね。 YouTube で見てる限りでは、はい、今は平和な公園になっておりますが、はい、こんなもんでいいですかね。西成の案内は。あの、行ってみますか、本番して。情報ではこのオレンジの看板のとこなんですけど、はい、ないです。言葉を失いますね。去年の情報では古すぎましたわ。ということでもう一つね、この近くにある一回僕のミスでね、場所を間違えてたというマッサージ屋に扮した箱ヘルでしたっけ、言いますか。福田さん、今新しい企画思いついたんですけど。すいません、この道中で、はい、結構店頭に中国人女性が立ってるじゃないですか。でね、はい、この中国人居酒屋って、はい、一部で連れ出せるっていう噂あるんですよ。知ってます？いや、知らないです。知らないですか。都市伝説みたいな感じで 2,3 人アタックしてきてくださいよ。店の外の方ですか。うん、使ったら連れ出せるんですかつって。わかりました。ちょっとだって、あのおばちゃんなんか、はい、中国人マッサージっぽくどうですかみたいな感じだったじゃないですか。そうですね。まずあの人いてきてくださいよ。ありがとうございます。どうした？結論はなしです。いっぱい飲んだり、その後女の子とか仲良くなったらいけるんですかと。そしたら、それはないよ。
いました、いました、はい、あの人しかいないなというような感じです。いらっしゃい。あ、結構長かったじゃないですか。若くて綺麗な中国人の女性だったんですけど、なしです。恥ずかしかったですよ。ただ常連の人はそういうこともしてるかもしれません。お遊びはちょっと分かんないけど、ご飯までやったら行ける人はいけるんじゃないかなと。なるほどね。もう一人聞いてみましょう。平原の中押されるんですか。されます。怒られる。とりあえずお兄さん中入ろうと言われます。いつものパターンやん。いつものパターンです。3人目のターゲット見つけました。いでたちが美人系でちょっとハードル高く感じるんですけど。よし、どうでした。なしです。システムとしてはなくて、お食事やったら仲のいい常連さんみんな集まっていくっていうぐらいしかないですと。でちょっと踏み込みました。もし僕が三井で、三井金ないですよね。そうです。よく中国人の方にはモテる顔って言われるんですと。いや、すみません、私はないですねと。飲み屋は厳しい。厳しいです。ちょっとこれね、はい、ボンズチャンネル企画にしますわ。カジノと中国人居酒屋を掛け合わせた新しいチャンネルで企画で追っていきますわ。これいつ思いついたんですか、それは。今今週の木曜日の放送なのに。早い。今日はじゃあおとなしくね、末広さん行ってみますか。ありました。はい、たどり着きました。なんと、はい、この増田利用店は、はい、僕が髪を切っている場所です。こんな隣にあるなんて知りませんでした。1ヶ月1回ぐらいは来てるんですけどね。あ、そうだペースで。あ、じゃあ行ってらっしゃい。いくらかわかんないんで1万円渡しておきますわ。昔のね、僕のマンションの前からお送りしますよ。ここですか。はい、こうもちもちしてますけど、嬉しそうですね。素晴らしい老舗さんでございます。僕多分勘違いしてます、前のやつ、末広マッサージ。あ、堺水沿いにあると思ってましたけど、同じ名前の店で、あそこの方が古いね、あれは。そうですね。え、だって外に書いてあったもん、グレンタイの方お断りっつって。何やねんグレンタイってみたいな。同名のマッサージだと間違えてるわ俺が。その話は言ってました。あ、言ってた。移転したことあるんですかとお聞きしたら、うん、いや、ずっとここでやってますと、うん、歴は52年と言ってました。入ってどうなったんですか。麻雀屋みたいな、どっちかというと古い旅館みたいな作りになってまして。はい、そうです。受付にベルがありまして、それを押すとおばちゃんが一人出てきました。60代ぐらいの小綺麗なおばちゃんでした。何人ですか。日本人です。あ、日本人が出てくるの。そこがまずびっくりしますね。中国人ちゃうんや。違います。でいきなり聞かれました。ここ普通のマスター寺やけど大丈夫ですかと。カモかけられた。かけられました。僕は学びましたよ。僕お久しぶりなんですと。そしたら顔色が変わりまして、あ、そうですかと。じゃあシステムは大丈夫ですねと。はい、下かぶりしました。しました。ただちょっと結構前に来たので記憶が曖昧ですと。もう一度ご説明いただけませんかと。そこからシステムの説明がありました。成長したっすね。ありがとうございます。はい、40分5000円60分6500円。表にロイヤルコースとか書いてありましたけど、60分6500円のコースです。あ、そうなんや。で、何入ったんですか。40分5000円のコースで入りたいとお伝えしまして、そしたらロイヤルじゃなくて。そうです、そうです。コースの違い聞きました。40分5000円はシャワーなしの抜きありと言ってくれるんですか。言われました。つい先ほど何もないですよって言いましたよね。速攻手のひら返すやん。常連さんと分かった段階で言ってくれる親切なおじさんでした。で、60分6500円がシャワーありのヘルスコースと。おー、言ってくれんだ。そんな言ってくれました。おお、すごいね。すごかったです。ただコロナのためキスはないですと。そこで私はシャワーなしの40分5000円のコースで入ったんですけど、ちゃんと続きがあります。で、奥に上がりまして、階段を上がるんですけど、扉と神奈美のちょうど中間ぐらいの狭くて急な階段やと。2階があるんですか。全部で3階建てです。で、2階に3部屋、3階に3部屋で個室ですか。個室です。3階に上がるとシャワーがあります。で、お部屋の方がですね、2畳ぐらいのお部屋です。ちょうど前。そうです。おお、まさしく作りはちょんの間です。で、上まで受付の方が案内していただきまして。ついてくんの。そうです。で、女性は誰ですかと聞いたら、今日は私しかいませんと。ちょっと待ってください。まさかの遊郭システムですか。そうです。桑さんもビビったでしょ。ビビりました。女王は私ですのパターンが、いきなりこの新世界で。普段誰かいるんですかと聞きました。そしたら、私含めて3人しかいないですと。全員日本人です。あ、そうなん。40代50代のおばちゃん3人でなんとか回してますと。その女の人は何なの。オーナーさんです。あ、そうなん。50何年間3代目のオーナーさんらしいです。親族がやってたの。違います。その方は14年間ここで勤めておられまして、4年間末広マッサージさんでトップになられたことがありまして。すごいのか何なのか分かんないですけど。で、そこ
からちょうど10年ほど前からオーナーさんを引き継いで3代目のオーナーをやっておられると。オーナー兼プレイヤー、たまたまオーナー兼プレイヤーです。儲かるっすね。そうですね。で、年齢を聞いたんですけど、そこは教えれませんと。30を過ぎた女性に年齢を聞くのは失礼ですと。昭和の言葉っすね。そうです。でも見た目は60代と。で、早速プレイの方に入ろうとするんですけど、暑いのでシャワーしませんかと。1500円を1000円に負けますのでギリギリの攻防しとるっすね。そうです。僕も折れましてですね、はい、シャワーの方をしました。ここでサービス精神満点でした。私がちゃんと洗いますので、頭も洗いますので、洗わせてくださいと。いらないですよね。そうです。3回お手足の精神がね。そうです。その攻防が3回ぐらいありまして、ありましたと。じゃあお願いしますと。で、お部屋に戻って、そこで尋ねられました。マッサージしますかと。じゃあマッサージ屋ですよね。そうです。自分で言ってましたよね、さっき。そうです。そのマッサージですよ言うて。じゃあまずはうつ伏せになってくださいと。大体それが10分ぐらいです。で、仰向けになりまして、下の方を触っていきますねと。で、プレイに移っていくんですけど、その前にですね、上でも別料金、女の子に払っていただきますと。上で女の子に5000円払うと、手だけのサービス。で、よくよく聞くと、下でお支払いするのは、シャワーとお時間だけの話と。ソープみたいなシステムになってるやん。そうなんですよ。じゃあ、4500円だけでは何もないってこと？何もないです。動揺しました。でもそこはですね、隠しまして、あ、確かそうでしたねと。知ったかぶりで。そうです。でもちょっといくらやったか忘れたんで、教えてくださいと。5000円お支払いすると、手だけのサービス。7000円お支払いすると、ヘルスのサービス。まあまあ高いっすね、総額にすると。で、ここで突っ込みました。さらにもう一個コースありませんでしたかと。そしたらですね、オーナー様から即答で、諭吉で本番と。鎌かけたんですか。はい、そうです。よくよく聞くと、今コロナなので私どもから本番の案内はしてないんですと。コロナ関係あるんですか。目立ちたくないってこと。そうですね。で、小田さんは本番お願いしますと。逆にですね、驚かれまして、え、したいのと。私恥ずかしいんだけどと。お前が言うたんちゃうんかって。そうです。心の準備しなかったので、すぐ下を洗ってくるので、電気消すので、この部屋でお待ちくださいと。合計で1万5500円払ったってことですか。1万6000円です。近くに飛びてあんのに。そうです。で、言われました。お兄さんお金持ちやねと。私なんかに1万6000円払って。そうです。 お客さんも飛び田の方になかなか行くお金がないから、ここに来はるんですと。で、聞くとですね、こちらの方ですね、有名な病院のお医者さんであったり、学校の先生が集って来られてるそうで。そういうところで働いてる人、虚言多いんで、僕信じてないんですよ。大体そういうこと言いますよね、みんな。そうです。で、別名隠れ部屋と呼ばれてるそうです。そうですか。はい、もう虚言でしょうね。で、ここからは飛び田式です。ゴムをつけられてフェラをされると。完全な飛び田式や。じゃあ早速行きますねと。フュージョン確定です。ここでまさかフュージョンがあるとは。そうです。で、馬乗りになっていただくんですけど、私締まりはいい方やと思いますと。で、そのまま熟女の腰振りがありまして、見事スプラッシュと。生とかの交渉しなかったんですか。そこは一貫してゴムですと。もしかしたら常連さんにはそういうことをしてるのかもしれないですね。で、その後ですね、お兄さん気に入りましたと。コロナの打撃があるから、お客さんが欲しいと。金土月私が担当してると。次来た時はご指名お願いしますと。で、最後シャワー浴びますねと言ったらですね、いや、最後まで私に洗わせてくださいと。無駄なおもてなし。そうです。もうおもてなしだけに関してはすごいと。誰に言ってるんですか。暗がりだったので、外の月明かりだけと。不利なこと言いますね。っていうか、ずっと日本人がやってるの。日本人らしいです。ずっと。そうです。すごいね、はい、全然知らなかったわ俺。こんなとこ住んでたもんね俺。しかも普段通ってる床屋の前の小屋のにと。52年の歴史を誇る素晴らしい老舗の料亭だったと。